はい、プリーズ。はい。今お話伺ってて、意識ってインドでは日本人だとその一つの状態っていうか観念っていうか、それ非常にプライベートなものとして意識っていうのは思ってるんですけど、インドの人は意識ってもう全宇宙までわーっとこう広がってつながってて、そこにヨガとかいろんなセオリー、特にプラーブっていうかプラーが使って呼吸でそこに到達する道の方法をいくつも持ってるように感じるんですけど、それはどうお考えですかね。だから意識は実はね、実は私、コンシスネス分かりますか皆さん、コンシスネス、ね。だからもし科学を勉強すると、コンシスネスはね、一番神秘的なものですね、科学者から見ても。まだ科学者も分からないです。どうやって意識、コンシスネス生まれたの、コンシスネス。チェータナ、サンスクリットはチェータナですね。英語ではコンシスネスですね。でも日本語では私が 100% 分からないんだから、意識多分考えておりますね。意識がありますね。この意識はどこから生まれますね。だからこの意識の分かるため、瞑想とか、このプラナヤムね、一番最初のステップはヨガの体ですね。次は精神的マインドですね。あとは、そう、魂です。悟りですね。だからスタートは、このプラナヤムも同じですね。呼吸も体からスタートして、マインドも良くして、あとは悟りまでだんだん。だから方法ですね、ヨガはステップです。そこまでです。だから全部勉強も、だから意識の分かるため、どうやって簡単で、これのためはインドでいろいろいっぱい研究しますね。なんかそういうことがね、実際になりますね。ここまでもね、ここでフィロソフィー書いてありますね。フィロソフィーもデンジャラスです。知識もインドから考えて知識だけもデンジャラスですね。なぜ知識デンジャラスですか、ないですか。なぜなら、例えばアメリカ考えてくださいね。アメリカではね、みんないっぱいホモスパンしてるね。女性、男性、ラブね、いっぱいありますね、いろいろ。いっぱいホモスパンしてるね。女性のマインド何、男性のマインド何、男性のボディ何、女性のボディ何、いっぱい知識あとも簡単で合わない。だから簡単で離婚、簡単で問題、ラブの問題。いっぱい知識持ってません、皆さん。あとも問題です。いっぱい知識持って、あとでもニュークリアの問題とか、ボンブとか、だから知識だけあると、これは他の人のためも良くないんです。実はあなたのため良くないんですね、実は。この知識からあなたの人生は大変になりますね、なんか。イゴアップになってますね、イゴ。だからインドでは知識だけはダメし、ダッシャンですね、この言葉、ダッシャン。ダッシャンの意味は瞑想から分かるものね。だからヨガはダッシャンし、仏教もダッシャンですね。哲学ないんですね、仏教は。哲学の意味は考えてだけ。考えはいっぱい人はめちゃくちゃも考えるしね。どうやって分かる思考の考えはいいし、思考の考えはダメだ。分からないね。自分の計算だけですね。だから例えば、ヨーロピアンカントリーでもウェスタンフィロソフィー分かりますね。ウェスタンフィロソフィー。そこでもプラトあったんですね。プラトとアリストテルね。この人たちから考えても、この人たちとっても頭いいの人ですね。そこヨーロッパでね。今まで考えてもね。この人たちから考えても、女性、男性より女性はダウンですね。この人たち、ね。だから、あなたなぜですか。なぜなら、女性はね、一人で子供できないんだから。これはプラトの考え方ですね。アリストテルの考え方ですね。あとは、奴隷わかりますね、皆さん。奴隷。スレーブね。これ文化もあったんですね。この文化も、プラトは OK したし、アリストテルも OK したし、この人たちは一の頭いいの人ですね。知識持ってる。でもこの人たち言った OK、奴隷作って OK、ね、アリストテルも OK したし、なぜならアリストテルとプラトこの哲学者は、ね、政治と友達やったんですね。政治とだから問題ない。政治と友達だから、これはインドでちょっと違う考え方ですね。だからスピリチュアルの人は、ブッダは政治からもし離れないと問題になりますね。because 政治だからめちゃめちゃだからコントロールするね。because いろいろ国でいろいろことはありますね。だから日本では愛してる言ってる、イングリッシュで I love you 言ってるだからね。but 意味、フィーリングは同じですね。だから宇宙の中も神様だからマントラよりもフィーリングはもっと大事です。だから何でも、だから一番簡単なマントラもしていいですね。サンスクリットのマントラだから、マントラは言葉、because 実は神様は
計算できないものですね。計算、ラブと同じですね。ラブも同じし、神様も同じ。だから、マントラよりもマントラもだけ、一番最初でだけいるしね、集中するのためだけですね、マントラ。だから、もしこれも、どうやってステップアップする世代か、一番簡単なマントラもありますね、インドで。because インドの、ね、聖者たちはメソから分かったしね、一番最初で、like、ライトと音あったし、ね、音からだんだんサウンドから宇宙生まれたし、だから今も科学者研究しますね。もし音するといろいろシェイプになりますね。シェイプいろいろもの小さいの砂ありますね。砂これすると音からビューティフルシェイプになってますね。これ日本では妹のサルさんわかりますね、皆さん。クリスタル、ビューティフルクリスタル、水のものね。だからもし、水もわかるしね、もし愛してる言ってると、水もわかりますね、これは。だからシェイプになりますね。だから実は何でも、だから、all 言葉は実は、この宇宙の波動から生まれますね、宇宙の波動から。だから、オウだけも、何でもね、だから何でも言ってもいいんですね。サンスクリットの大きなマントラよりも、普通のとか何でも波動、オンできない何でも他の日本スタイルで波動できると、ね、だから一番最初でこの宇宙の波動はオンがあったしね、これヨギたちはメソから分かったね、これオン引きますし、この宇宙の中も波動やりますね。虹分かりますね、皆さん。カラーありますね、カラー、宇宙の中。今見てないね、まあ、でも太陽のライトから7カラーありますね、虹の7。これと同じが外はライトだけじゃないんですね。音もあります。この音はオウムと同じあります。これは瞑想から分かった。皆さん一緒にやりましょうか。私ね、一緒に。これはオウム話して、あとはちょっと長いします。Very relax。これも瞑想のため、プラナヤマのため、呼吸のため使えられる。一緒に OK 吸って吸ってまた吸って音楽者の人はね、簡単で容易なんです。音楽者の人。なぜなら音楽とインドから考えて一番最初の波動がね、音あったんです。音と言葉は違うですね。音の意味は例えばこれ音ですね。言葉はライティングできますね。言葉はライティングできないんですね。どうやってこの音はだから音と言葉は違うんですね。だから一番最初で音からオウム波動からこの宇宙になるんですね。だから音楽はこの宇宙の中ですね。音楽は外はないです。中からね、瞑想してマインドディープして音楽プレイするね、ピアノ。これどこですか？外はないんですね、アイディアは。中です。だから中から音楽は外にいますね、実は。だから音楽はあなたたちのチャクラの中にいますね。このアイディアも中し、音楽も中し、だからダンスも中し、ヨガも中し、全部もの、宇宙のもの、全部体の中ですね。だから瞑想すると、だから音楽者たちは簡単で、科学者ももっと集中あるだから簡単で瞑想もできますね。もしステップは簡単にできますね。